どうも、木田彩治です。今日紹介するのはワインカクテル。もういっぱい紹介しようと思います。ワインカクテルってね、いっぱいあるんですよ。そしてワインカクテルってすごく飲みやすいんですよね。ワイン飲めない人でもワインをカクテルにするとすごく飲めると。そしてワイン好きな人もワイン飲んでいって、ちょっと余ったなと、どうしようかなと、もちろん料理酒に使ってもらうこともできるんですけど、まだまだワインを楽しんでいきたいなっていう時に、自宅で簡単にカクテルにすると一杯ずっと楽しめるとかね、あると思うんで、バーとかでも頼んでもらう機会にもなるんじゃないかなと、覚えておくと損ないと思います。今日は白、ロゼ、赤ご用意いたしました。近くで買えるイエローテールのモスカートと、セブンイレブンで買えるロゼとアランブリモンね、これも美味しい。紹介していきたいと思います。よろしくお願いします。スプリッツァ、はい、美味しい、飲みやすい、オペレーターめちゃくちゃ簡単ですね。いただきます。1対1。はい、めちゃくちゃ美味しい。して、キール。いただきます。美味しい。さらっと入れるだけ。もうちょこっと入れるだけ。白ワインにちょこっと入れるだけでめちゃくちゃ美味しいカクテルできます。こちらキールです。いただきます。かー、おいしい。これはうまい。バリおいしい。ビアスプリッツァー、バリバリおいしい。素敵ですね。ロゼ、グレープフルーツ、そして混ぜるだけ。ミントがあればね、ちょっと入れましたけど、ロゼパンペルムセ、わあ、いただきます。おしゃれ、めちゃくちゃおしゃれやし、めちゃくちゃ飲みやすいし、ロゼパンペルムースめちゃくちゃいい。おしゃれ。ちょっとミント入れるの、このミント結構大きいかも。ミントなくてもいいけど、ミントのバーン、美味しいバーンが良かった。うわ、ミントの香りもしてすごい、うわ美味しい。ロゼパンペルムースやば、美味しい。90ぐらい、もうちょい入れるか。30。あー、これだ。あー、ブーナモナのイチゴのシロップ10大。そしてワインクーラー出来上がりました。このね、綺麗なグレナディンシロップの赤がもう特徴的なんですけど、今日はイチゴのシロップで代用しました。赤いね、シロップ、これめちゃくちゃ、なんかサングリア簡易で作ってよって言われた時に作るようなカクテルですね。ちょっと面倒くさいんですけど、これめっちゃ美味しいんですよね。あのカクテルで作るサングリアみたいな感じ。せっかくなんでライムと、なんならレモンを入れて。はい、美味しそう。ロゼとオレンジとモナンのイチゴとコアントローで作るワインクーラー。
いただきます。めちゃくちゃ美味しい、めっちゃ美味しいですね。ワインクーラーめっちゃいいです。最高です。これはすごいよ。グレナデンシロップじゃなくてもあのモナのイチゴでもすごくいいですね。ストロベリー美味しい。これは覚えときたい。ワインクーラー間違えた。出来上がり、カリモーチョいただきます。あー美味しい。ライムやね、ちょっと絞ってライム。あ、いいですね。いきましょう。レモン、ライムめちゃくちゃ大事。もう一気にもっと美味しくなる。完成、キティです。いただきます。うん、美味しいよね。氷入れてみようかな。いただきます。キティ美味しいね。もうシンプルに赤とジンジャーエールだけなのにこんなに美味しいっていう。レモン入れてみる。美味しい。赤とジンジャーエールだけでもう美味しいんですけどね、レモン入れるとさらに香りが立って美味しいですね。キティちょっと難しいんちゃうかっていう話なんですけど、ちょっと特殊なカルピスに見えるんですけど、ちょっとアレンジしてていろいろスパイスが入ってるんですけど、あまり気にせずいきましょう。ちょっとね、かなりスパイスが入ってるんで、ちょっと気にせず、気にしないでください。そしてミネラルウォーター、やっぱ濃いね。濃いカルピスがみんな好きですよね。うまっ、おいしい。この上にゆっくりと赤ワインを注いでいく。と、あら不思議、カルピスの方が比重が重いからすごく綺麗な2層が出来上がるというわけでございます。綺麗ね。飲む前に混ぜるというような、この2層を体験したならば飲む前に混ぜる。そしていただきます。あー綺麗な乳白色の、赤い乳白色出来上がり。いただきます。おいしい、めちゃくちゃおいしい。何これ、ロマンチックハーモニー、ハーモニー奏ですぎやろ。本当になんかこのカルピスとこの赤ワインめちゃくちゃ合う。すごい。僕らはこうノンアルコールのためにね、ノンアルコールカクテルとかいろいろやってるんで、そのカルダモンとかピンクペッパーとかを入れてね、ちょっとアレンジしたカルピスパックになってますけど、めちゃくちゃ美味しい。もうそりゃ赤ワインとスパイス間違いなく合うから、そのさらに一番いいっていう。まあ、これもまあたまにやるといいかなと思うんですけど、カルピスパックにカルダモンとかピンクペッパー入れるだけ、ね、クローブとか入れてもいいと思うし、シンプルに炭酸で割ってもいいしね。これ美味しいな。まずはレモネードを作ります。ポッカレモンとかがねあれば一番いいんですけど、ちょっとポッカレモンがなかったんで生果汁で作りますね。ご家庭だと完全にポッカレモンでいいです。そして少しだけガムシロップでいいんで、ちょっとシロップを入れます。少し、そしてお水ですね、ミネラルウォーター。ここでレモネードを作っちゃいます。うん、もうちょっとシロップ入れよう。完璧なレモネードできました。そしてそこに先にレモンを入れておきます。ヤッホー、静かに赤ワインを垂らしていく。するとまさかのさっきと同じ状況ができました。出来上がり、アメリカンレモネード見てください。
嬉しいですよね。かわいい、キュート。ほらちょっとこう混ざっていくところが美しい。ちょっと混ぜずにいっちゃおうかな。絶対混ぜた方がいい。いただきます。うまっ。完成、ミモザです。めちゃくちゃ簡単ですね。いただきます。はるー。こちらも簡単。完成、キールロワイヤルです。綺麗ですね。うん、美味しい。大好きなカクテル、スーズトニックです。このカクテルが僕は一番好きです。乾杯、お疲れ様です。カクテルって美味しいですよね。めっちゃ美味しい。大好き。スーズトニックです。現地やなというのは、ね、根っこなんですけどね。薬草みたいなカクテルですね。めちゃくちゃ美味しい。黄色いカンパリとも呼ばれています。いかがだったでしょうか、皆様。ワインで作るカクテルね、面白かったですよね。なんかいろんなアレンジができるんでね、ワインが残ったらちょっと調べてやってみてもいろんなアレンジができるのかなと思います。ぜひやってみてくださいね。ワインカクテル最高でした。ありがとう。